皆さんこんにちは。未来造形の実現をサポートするコダット会計グループです。経営者の皆さんは日々お忙しく働かれているんじゃないかなと思います。いかがでしょうか。なかなか時間がやっぱりない、もっと時間が欲しい、そういうふうに思われること多いんではないでしょうか。特に部下の相談事だったりとか、部下をどうやって引き上げるのかっていう、いわゆるマネージメントの部分ですよね。っていうところが、お時間として取りづらいところになるのかなと。特に中小企業の経営者であればあるほど、そういうところに頭を悩ませていらっしゃる方は多くいらっしゃるのかなというふうに感じています。そんな経営者の皆様に朗報です。なんとですね、時短のリーダーシップ。そんな方法があるんですね。時短リーダーシップ。それがこの今回ご紹介させていただく1分間リーダーシップですね。はい。たった1分間だけですね。これ結構もう30年ぐらいのベストセラーの本なんで、ご存知の方も多いかもしれませんけれども、改めてご存知の方もどういう本だったのかって、どういうふうにリーダーシップを発揮するのかなっていうところを、今日はね、時短でかいつまんでご紹介をさせていただきますので、もしどういうやり方が大事だったんだかなっていうのを思い返したい場合は、ぜひもう一度ですね、改めてお手に取っていただくといいんじゃないのかなというところですね。で、このリーダーシップっていうところは、このケン・ブランチャードさん、まあ、すごい有名な方ですけどね。ケン・ブランチャードさんは、なんておっしゃってるかというと、まあ、一言で言うと、部下の状況、レベルに合わせて、リーダーシップを発揮することが大事ですよ、というふうにおっしゃってるんですね。思い出されましたでしょうか。じゃあ、その部下の状況、ステージっていうところは、どういうことが言えるのかというと、大きく4つに分けられると言ってますね。その4つの、リーダーシップの方法っていうのが、まあ、一つは指示型。二つ目がコーチ型。で、三番目が支援型。で、最後の四つ目が委任型ですと。まあ、それぞれの状況。いや、まあ、何もできなかったらやっぱり指示をしていかなければならないですし、まあ、成長に応じて、コーチ型を導いていく。ね。で、その次にやっぱ支援なので、まあ、基本的な自走をしてもらって、それをサポートする。で、最後は完全に任せる。で、それをサポートするっていうふうに、まあ、段階によってレベルを上げて、まあ、レベルに応じてリーダーシップの仕方も変えていくと。なので、まあ、ここでおいて大事なことは3つあると言われていて、まずは目標設定。で、その目標設定をして、診断ですね。診断をして、で、最後にマッチングさせる。まあ、状況に合わせたリーダーシップの仕方を人それぞれの状況、レベルに合わせて、していくっていうことが、まあ、大事ですよと。で、その時に、この本の中では、じゃあ部下との会話っていうところが大きく、まあ大きく言うと多分3つに分けられるんですね。3つの会話パターンで、部下に対してリーダーシップを発揮していくっていうことが大事ですというふうに紹介されていました。で、その3つっていうのは、まず一番最初は意識合わせですね。で、意識合わせをして、意識合わせをするタイミングで、リーダーはその部下のスキルセットや目標に対しての達成度合いを把握して、で、把握した後に、その部下の4つのタイプですよね。指示、コーチ、支援、そして委任。この4つのタイプに応じたレベルの、それぞれのレベルに合わせた会話をして、サポートをする会話をして、で最後に、本人1対1ですね。1対1の会話。で、1対1の会話っていうのは、リーダーが相手に喋るのではなくて、部下がリーダーに求めたいもの、話しておきたいものっていうのを、あらかじめメモでまとめさせて、それを話させる。というこの3段階で会話をする。で、それがリーダーシップだったり、マネジメントにつながっていくというふうに書かれていました。はい。この4つのタイプですね。相手の状況に応じて4つのタイプの指示、リーダーシップを使いこなしていく。で、そして部下の成長を一緒にこう支援していく。ここの本の中でも、リーダーは単純に指示をするんじゃなくて、一緒に部下と共に支援して成長していくっていうことが書かれていました。その姿勢で言うと、私たちもこうやって経営計画書はありまして、経営計画書の中には、私たちのスタッフとしても、私たちの夢の中で、使命感の中で、リーダーの姿、特に中小企業のリーダーの姿っていうのは、指示する。進めって指示をするんじゃなくて、続けっていう、リーダーが先頭に立つっていうリーダーシップのあり方が中小企業は大事。人と人とのつながりが強いので、で、ルールがしっかりしているわけではないのかな、なかなか中小企業なので、まずはリーダーが、社長が先頭を切って、まずはやっていく。で、その姿を見て部下もついてくるっていう意味で言うと、まあ、この1分間リーダーシップで言っていることとすごく本質的には近いことなんじゃないかなと。ただ、その部下のレベルがあるので、その部下のレベル、状況に応じて、その伝え方っていうことや、引っ張り方っていうことも、まあ、変えていくってことが大事ですよ、というふうに、まあ、この本で教えていただいていると
ということですので、まあ、改めてですね、その指示型とコーチ型、支援型、委任型っていうのはどういうふうに判断するのかっていうのも本の中に書いてありますので、もしご興味あればぜひ本読んでいただけると幸いです。で、この中で結構大事なことが、一番最初の意識合わせの時に目標をちゃんと決めるっていうところですよね。はい。で、目標は聞いたことありますかね。スマートですね。まあ、要は具体的に、数字で追っかけられるようにして、実現可能性のある目標にしていくっていうことが、まあ、すごく大事だと言われているんですけれども、まあ、そういう意味でいくと、会社自体でどういうところを目指していくのかっていうのを、まあ、設定していくっていうこと。その上で、じゃあ、その各、ポジションだったりとか、各人それぞれが、どういうところに目標を設定するのかっていうのが、まあ、決まっていくんじゃないのかな。そうすると、やっぱり会社として目標、計画がないと、一人一人に目標だけ設定してても、会社全体の力ってやっぱ高まっていかないんじゃないのかなと思いますので、まあそういう意味で言うと、こういうふうに経営計画書として、まあ会社の方針をしっかり掲げていただくっていうことは、すごく一番最初に部下一人一人の成長も大事なんですけど、その大前提として、まずはやっぱり会社としてどういうふうな成長をしていくのかっていうことを、社長自身が決めていただくことが大事なんじゃないかなというふうに思います。なので、もし、計画、まだ作ったことがないとか、まあ、作ってるんだけど、なかなか計画通りにいかないとか、そもそも作り方がわからないとか、そういう、お悩みがあるようでしたら、私たちが運営している、経営計画作成25時間合宿にご参加いただけるといいんじゃないかなというふうに思っています。詳細、概要欄に書いてありますので、ぜひですね、気になる方は、リンクからご確認いただければというふうに思います。はい。ということで、今回はですね、名著、1分間リーダーシップに伴って、時短のリーダーシップ論ということでご紹介をさせていただきました。日々お忙しいとは思いますので、的を絞ってですね、部下との会話も、この本を参考にしていただけると、より成果につながるんじゃないのかなと思いますので、ぜひ、ご興味ある方、お読みいただければと思います。はい。ということで、今回の動画は以上となります。最後までご視聴いただきまして、ありがとうございます。もし、この動画が皆さんのお役に少しでも立てたという形であれば、高評価ボタンを押していただけると幸いです。また、このチャンネルの中では、中小企業の経営に役立つ、情報をいろいろ発信しておりますので、まだチャンネル登録されてない方は、ぜひチャンネル登録の方もしていただけると幸いです。はい、ということで以上となります。またお会いしましょう。さよなら。経営計画作成実績、業界ナンバーワンの当社が運営するサービスのご案内です。今、経営者に必要な能力として計画を作成する力が問われていると、こんな風に言われています。当社が運営する経営計画作成25時間合宿の参加者も急増している状況です。参加していただいた方の満足度は非常に高く、ビジネスモデルが膨らんだり、未来を明確に示せるようになったり、常に先を見た経営ができるようになったり、そんなような声をいただいています。経営計画作成25時間合宿に参加するメリットとしては、1つ目、あなたの会社に最適化された計画を作ることができます。2つ目、社員のモチベーションを高めることができます。3つ目、社長の仕事が明確になります。現在、東京、神奈川、名古屋、大阪、福岡の5都市で開催しています。詳細は概要欄にあるリンクをクリックしてご確認ください。